入ってもらいまして、天国で経理に入ってもらってますからまた元の状態に戻るということでよろしくお願いします。じゃあ6時だったらはい、6時だったら出発いたしますので。じゃあ乗車のはい。それで今スポットこれ配りますけど、これちょっと前のやつです。川崎市民の皆さんになってますけど、松戸市民ですね。今日は松戸ですから、松戸市民の皆様で読んでこれ今配りますんでお願いします。はい、お願いします。6時しますよ。はい。ドン好きの方がいいのかな。あ、ドン好きだとそっからわかんないです。いけるかどうか。でもドン好きでいけるんじゃないの。ドン好きはいけますよ。じゃあドン好きにしましょう。じゃあ右に2個目2個目右で右で首都高くぐって右っていうか。看板出てるでしょ。看板出てます。あそこ出てあれだからドン好きの方がいいですね。いいよ、前に行ったよ。
ような話を進めていくと言われております。全く自分たちの集会は順位が特徴、自分勝手、警備は総裁に任せる、そして施設は安く使う、そしてやってることは日本を崩壊させる、教育を崩壊させるようなこと、その全国教育組合のこの集いを絶対にやり遂げなければならない。こんなバカな話なんてあるのか。総裁の皆さん、3日間もそこにお立ちになって何を守ろうとしているのか。本当の教育を守るならまだ分かります。彼らのやってることはわけもわからん現場を振り、要するに男も女もない社会を作ろうとして、子供たちの名簿を男も女も一緒に、そして入学式の卒業式もバラバラに座らせる、男も女もない、そういった社会を作ろうとしている、この全員活動者、全国教育組合の活動には、我々はちゃんと抗議をするところであります。少し弱くなってまいりましたよ。どうぞございますか。松戸市で行われております全教の強制集会